お疲れちゃんです。ラットです。今日はですね、なんとなんかさっきクランにケンちゃん招待をいただきました。あの招待をね、はい、いただいて、なんかねフレバトしてるらしいので、ちょっと海外のね、人たちがせっかくちょっと呼んでくれたので、今日はこのフレバトする動画です。だからただただフレバトしていきます。はい、なんでまあ緩い感じでね、まあ見てもらえたらいいかなと思うんですけど、まあいるメンバーがまあイアン、ペドラ、サジゴブというわけで、まあイアンはね、俺ラドブー言われてくれてる、いきましょう。いやなんかまあ、イアンは、まあ、ホグクエイクですね。クエイクが世界で一番上手いです。でホグクエイクでなんかちょっと前に世界2位も取ってました。でなんならなんかちょっと前の僕が世界1位になりました動画上げた時の同じチームメイトですね。はい、なんでまあとりあえず 1v1 ガチ強いです。で特にホグがやばい、レベチです。さあというわけで、おいおいおい、ちょっと待って、これずるいやつだ。初っ端からトルネードの寝読みの、さあメガゴデリってことは、あ、ゴルナイのやつですね。トルネはないですね。でテスラとかのやつで、意外とこのゴブドリの受けはちょっと厳しいやつですね。さあさあさあ、いやなんかいいですね。なんかこう普通になんかログインしてたんですよ。今結構朝で、まあ海外からするとこういい時間帯、夜夕方とかなのかもしれないんですけど、なんかフレバトしてて、よかったら来ないってそう DM 送ってもらって、もう鬼強で行くか。これ残ってほしいな。よーい、でかいな。まあでも早いっすね。太陽が。メガゴが早いんだ、出てくるのが。さあ、いや、これは、でも勝ちたいっすね、僕からしたらぶっちゃけ。痛い痛い痛い。いや、これマジで相性いいっすよ。多分。まあ、メガゴがうざいっすね。そう、メガゴがきついんですけど。まあそれ以外に関しては全然、相手のファイブがポイズンかデリーなのかみたいな、そういうところもあるんですけど、よいしょ、うん、さあ止まってもらいながら、でゴルネイサイター、リークがちょっと少ない、でこれユーの走らせます。いやこれ間に合わないですね。リーク行きがね、今スキャも咲いてるんだね。熱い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 、いやこれ多分神相性ですねマジで結構ガチの神相性ですね。うん、まあ、僕の負け筋はマジでゴルナイのダッシュぐらいしかないですよ。ただマジアちゃんも相手きついんですよね。まあ、ファイブっぽいロケのどれかだと思うんですけど、うん、さあ、まあ高めぐらいに置いて、まあ高めメガゴが来るんですよ。そうこいつね、こいつがマジで強いんですよ僕にとっては。まあでもこうなんかいい感じに処理しながらね、でスケだけで受けながらの、まあこれどうせでもいい気がするな。いや、いい言うの。で、スキャもうまいですね。からのウッドか。まあ、稼げるときに稼いでこうぜっていう。さあ、いや、神相性引いたな。メガはちょいダルだけど、相手からしたらムートもマジアちゃんもきついと。で、なんか、ポイズンとか打ってこないので、もしかしたらライトニングとかの可能性も、ないことはない。まあ、ゴルナイ強えな、マジ。まあ、でもこれマジで言うの追加バグぐらいに強いですよ。バグかよっていうぐらい。レベチで。あー、ユキがちょっとしゃしゃってんな、俺。あ、でも言うのが。いやー、陸毛がマジできついんですね。マジで。いや、これ、かいみないですよ。いや、マジうまいですよ。全然僕らも PS 高いですし、ガチでうまいです。たまたまこの、かみ足を引いただけですね。でかい、でも。でもでかい。いや、なんかいいな。こういう海外のさ、人とかとこうね、なんだろうな。ちょっとバトルやろうぜ、でできるのいいっすよね。ちょっと楽しいよな。さあ、ちょっとどんどんやりたいので、ちょっといろんな出来、一旦準備しました。マジでちょっとか。これ、あれなのかな、俺がイアンといっぱいやんのかな、いろんな組み合わせでやんないのかな。おん。どんのいや、わかんねえよ。あ、サジゴ来た。サジゴ来た。よろしく。いやー、いいな。まあ、サジゴブは、まあ、多分最近の人はね、知らない方も多いかもしれないんですけど、マジで本当にクラロワといえば。クラルといえばサジゴブです。だからポケモンといえばピカチュウみたいな、そんな感じですね。クラロワといえばサジゴブです。さあ、スケギンが、うん、なんで多分クラロワの、まあ、世界での公式大会とかでの、まあ、タイトル数っていうんですか、こう世界一位取った回数とか一番多いのとかは多分この人だと思いますね。公式大会のこう優勝数みたいなのは多分この人が一番多い気がする。さあ、延命できそうなのしてあげてね。いや、これ痛そうだな。延命できたのは熱いんだけど、結構入ったっすよね。600っすよ。やば、一発入るやつだ。
うん、からのおいファイボー。いやーこの槍さ結構いいさ、痛いんだよね。今攻め側からのスケ受けでもよかったけど、許容が制限だったらな。まあまあまあさ、スケキンディガーファイボっすね。迫撃砲がありそうな顔はしてますけど、まあファイボー持ってるんで、マチュアチあんま活躍できないんで、もう出すなら始まりっすね。怖え、これも。さあ、まあ今のはこれ、アレス対策ですね。マチュアチャー射抜いてくるんじゃねっていう対策の。うん。いやこのディガーちょっとめんどくさいな。なんか迫撃砲は多分あんまダメージ僕受けないんですけど、まあ、ディガーをどれだけいかに抑えられるかみたいなところありますよね。明確はちょっと腐るっすね、ちょっとだけね。まあボムでもよかったけどな。来ないで。いやー怖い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 来ないでって祈ってるからな俺。さあでどっちを攻めるかだな。ぶっちゃけディガー拾いたいよな、来たら。はい、しっかり後ろからね。ふぅ。さあ、地獄ね。なんなら落とし年ぐらいは多分世界一になってますからね、チーム戦で。来るね。ゴリゴリ来るね、あんた。うん。よいしょ。あんまなんかね、受け使うとね、D が受けれなくなっちゃうんだな。いや、持ってねえ、これ。うん。いや、渋。なんかさ、このメガゴをさ、基本の、本当はね、あれなんですよ。コウモリなんですよ、天ぷら。それをわざわざ僕ね、メガゴに変えとんですよ。やばいやばい。間に合ってくれ、D がの竹。いや、間に合ってはいる。いや、間の回転ちょっと早い。いや、終わったくせ。いや、マジかよ。マジかよ。さあ、地獄かー。あんたちょっと強いって。仕上がってんじゃん。ちょっとやめてって。いやー、これ来るかなー。ああ、積み。いやー、積み。さすがに積み。と見せかけて。ああ、ボム爆破で残んじゃないよ。いやー、さすがにうまいっすね。さすがに仕上がってんな。伝えります、ね。まあ、一生いっぱいが。いやー、せっかくなら勝ち越したいっすよね。うん。まあ、みんな何でも使うんだろうな。さあ、流行りのね。今、スケラー強いんでね。結構スケラー環境ですね。よいしょ。スタンプしっかり送ってね。次はピエ・デュラーかな。これ、ドゥーノーってどういう意味なんだろう。スペインとか多分そっちの方の人の言葉なんかな。レッツゴーレッツゴー。さあ、いや入ってくれたよろしく。いや、わかんない。なんかさ、ちょっと入ってくれなかったみんな。だから、何勝ち残りでフレバトできる的なルールだったんかもしれないけど、俺がちょっと割り込んで勝手に申請して入ってくれてる。ありがてえ。おい、来るね。ドリルだ。ボンバードリルだ。さあ、いや、痛えな。結構入ったんですけど、これは打った方がいいですね。さすがにエリアド的に。打ち得な気はするが、縦の戦士が強いと。ファイスピの受けもうまいと。いや、でもベイビーがぶっ壊れてる。熱。ベイビーがぶっ壊れてんな。さあ、着衣いや、縦戦が厄介ですけど、ポイズンなのは、悪くないと。で、ファイアボンを使ったので、着衣出せると。いや、流れはいいですね。非常に。さあ、ゴブドリです。で、まあ、環境は、なんだろう、バルキリーとかなんとかいろいろ可能性あるんですけど、これ入っちゃうかな、ボンバー。いや、いて。まあまあ、これぐらいはね。これ何で受けてくるんだろう。さあ、バルキリーでスケラー、まあ打てば入るんですけど、まあ、縦線がいるから入んねえな。嘘つきました。うん。まあ相手からしたらベビドラがすごい嫌です、ね。まあテスラでしかやれない。まあテスラでやれるんですけど、相手からしたらね。一旦守りかな。うん。壊させるか。いや、これ相手が右サイドにずっと攻撃持ってきたら僕右サイドに合わせます。まあ、相手のサイドに合わせていきます。うん。
ツアー来るかな。まあなんか金額ではしたいですよね、僕からしたらぶっちゃけ。ああ、でかいでかいでかい、これ。やべ、待って待って、シクトシクトシクト。ちょ、ゴブリン、外回りしちゃった。いってぇ。ガチでもったいない。ああ、しかもいいファイアボール。ちょ、一回ね、一回冷静になってくれ。イアンとサジゴブが見てんや。よいしょ。サドリル、裏ね。しっかり耐える。まあ、遅延すけらもう耐えるゲーなんでね。でも別にポイズンないとマジダメージ入らないんで、一回打たないでいいっすよね。ちょ、タルがね、下手なんですよ。いやー、むずいけどな。結構悪くない流れにはなってる。もう一回耐えるか。さすがに左だよね。打ちます。でポイズン打って、いや縦の選手って嫌だな。もしいやでもダメージ結構入ってる。なんだろう、男の許容、男の許容外れでした。これやったダメージしたね。これ一旦も立てあるんで通んないんで一回守ります。いや男の許容やってもんだな、男じゃねえあんな。そう、いや強い。え、待って、俺さっきは雑魚か。8着頑張れ、8着。お、ワンチャン、おい強いやないかい。いやーマジか、12か12、まあ12か。これ多分10戦ぐらいやればやったまってくんな。これこれ次の俺の試合まで休憩になったらあったまってくんな。ふぅ、まあ、これは次はどうなんだ、どういう感じか。一旦そうなの、いっぺんやってんな、これ。すげえ。めっちゃやってる。いろんなデッキが出てる。いや、デッキがでもフリーな。これやばくないですか、もうデッキが子さんなんすよ。マジで。ガチの子さんデッキしかないんですよね。なんか謝ってくる。私は、ロイホグとゴブドリのを使うんだよって言ってんのか。多分、いや僕英語わかんないんですよね。いや、これは誰が行くんだ、別の人が、誰が行くんだ、サチゴブか。みんなやんねえのか、全然もうやっちゃって。なんか俺一人やるの申し訳なくなっちゃうな。入っていいなら入るけどな。行くか。さあ俺もちょっと懐かしのネッキでいきましょうか。みんな夏いんでね。いやおもろいな、なんかこうね、ラフにこうフレアバでやる感じ。うう、来た、やつが来たかもしれない。やはり違う、26か。ガチのホグ使いの本物のホグが、あ、バルンです。いやこれは来ました。神来たな。あのボムバルでマスケだったらちょっとね、あのおーとか思ったんですけど、ファルチはね、もう全然いいっすね。もうあんなら飛ばせばみたいな。バルーン飛ばせば今きついみたいなとこで。一発強からなみたいな。さあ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 、ファルチはバルーンか。施設がワンチャンあるかもしれないって考えると。いや、アイグルだったな。いや、これ絶対ねえわ。相手のデッキマジで多分古いっすわ。ガチ子さんデッキっす。縦線縦線ですって。何のデッキなんだ、これは一体。おい、サゴキングのしたんで、まあ共有できますか。マジで何のデッキだよ。まあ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 、俺の方が相性いいことだけはわかる。まあ、ディガーの受けがちょっと足んねえっすね、でも。さあ、なんで相手の高回転についていけるかどうかって感じかな。
いや、このバルーンの爆破嫌っすよ、ね、痛いんすよ。ザップ使ったからな、バルーン飛ばしてもいいんだけどな。うまいな SP。でもファルチトルネしかないから結構マジでバルーン飛ばしとくなんですよね、本当に。あーマジか、かぶせてくんなよって。いやー、まあまあまあ、いや、でかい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 。相手からしたらね、やっぱバルーン取れないで使わないと守れないんでね、まあ、来るか。はいはいはい。でボムも攻撃してもらって、さあディガーも飛ばしながらの、さあバルーンも飛ばしながらと。だってファルチ出さねえとさ、相手マジで止まんないよねこれ。トルネだけでなんとかなるもんか。いや、ザップ使えばなんとかなるのか。うん、いや、そういうことされるとちょっとずつ怖くなってくんだよ俺だって。いや、なんかめっちゃ難しいデッキ使うねマジでめっちゃ難しいじゃん、デッキパワーとかガチでねえよのね。あー、いや、ハルチの位置がいいのこれも。またファルチその場に止まってほしいな。今日好きな僕当たりそうじゃね。うん、いやー、なんか負けそうだな俺。いやー、爆破許すか。これ気づいたな、多分今日好き俺いらねえわマジで。怖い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 、マジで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 怖いマジで怖いマジで怖いけど、オッケー、さすがにイアンにイアンに2勝。いや、これでもさすがに相性いいと思うな、まあ、バルーン対決の。いや、もうデッキフリーんだよ、古すぎるんだよ。俺も鬼フリーの持ってこようかな、やばいっすよね。さあ、ちょっとめっちゃ昔のデッキをね引っ張ってきました。ガチで古いですね。てか、まあアイゴルとかがやっぱここ最近使われてないんで、よいしょ、もうアイゴレとかマジレアっすよね。さあ、ちょっと入ってきてほしいなー、せっかくなら。このガチフルね。なんだろうな、いつだろうな、わかんないけど、2、3年ぐらい前か、一旦これはね。ザッピーミニペのロイフですね。で、ポイズン打った方。さあ、どなたか俺と試合をしようぜ。さあ、来た。ピエディール、よろしく。いや、ペドラの僕のさっきのね、英語の理解が正しければ、ロイフグと、あのゴブドリのねユーザーって言ってましたね、まあ、どっちが来るんでしょうって。さっきゴブドリだったんでロイフとかの可能性はあるよねって。さあ、ユーの、うん、いや、アイゴレ夏、アイゴレ最近マジで使わないからな。26とボムバルぐらいにしか入ってない。さあ、ゴースト、あー、まあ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 、ここ最近なら何でも入ってそうな感じのね。もうインドラザッピあるね、いいね。なんだ、まあ、メガラムとかの可能性あるよね、異常に。うん、まあハエボ使ったし、一旦ザッピーじゃあ豚飛ばすかっていう。ああ、神器か、全然なんか俺の思ってたのと違うな。さあ、ザッピーで最強です。相手ファイボ使ったったなんでね、しかも。いやー、これはこれ神エイシュ引いたな俺、勝ったっすね俺は。しかもさっきピエドラにちょっと負けてるんでね、まあ、俺はリベンジマッチっていうなのいや、まだ分かんないけどな、マジアチャが、うん、マジアチャがありそうな気はする。アーチャクイか、アーチャクイでもポイウッドで散るんですよね、そういえば。いや、これ熱い、マジポイウッドで散るの熱いよな。まあでもこれちょっと散らないんですけど、ウッドが今ないんで、マジアチャ居抜きぐらいで勘弁してほしい。いやー、もう勘弁してほしい。マジアチャの俺右サイドに行かす予定だったんですけど、ね、ちょっと逆行っちゃったね、よくね。よいしょ、逆行ってもらい、やばいやばい、ちょ、頑張りすぎ頑張りすぎ、危ない危ない。いや、ミニペッカとかさ、いつ、いつぶり、ガチの老害じゃない。いやー、いや、いいラムやな、それは。いや、これは勝ちたいな。なんかこの陸系に対しては、
さすがにミニペックが強いんですよ。いやー、ライフ飛ばし毒っちゃ飛ばし毒なんですけど、ゴースト嫌だな、マジ。まあ、飛ばし毒っすから。アーチャクイなんか慣れてるっすね。アーチャクイ抜きが辛い。最近の出来、もしかしてアーチャクイ抜きが異常に辛い説ある。さあ、ちょっと5打ってほしいな。やばい、待って、やばい、え、ちょっと待って、ピエドロ？ピーちゃん？それはよくない。いや、ゴーストやばいな、これ。ゴーストかな、いい気をしちゃうんだよ。あ、俺のマジじゃダメでした。うわ、マジか、ちょっと今日はね、ダメですね。はい。相手が上手いのもありますけど、僕のプレイもイマイチですね。くそ。ザッピーミミ勝てなかったか。あちゃくい、ボコスコいかれたね。いや、最後、サジゴブ出るか。今、イアン2戦、ピエドロ2戦やって、サジゴブちゃんに勝てば、まあ、3勝3敗か。いや、マジ、僕、クララボックス、無限にあるんですよね、デッキ。なんか、いつか公開しようかな。まあ、一回でもデータ消えて、ちょっとなくなっちゃってるんですけど、意外とおもろいかもしれない。ああ、ゲーム、ああ、終わるんだ。もう、なるほどね。そういうことか。プレイオフがあるから、そんな練習をしてたんだね。レッツゴー、レッツゴー、レッツゴー、レッツゴー。頑張ってくれ。ラッドちゃん言われた。ピーちゃんありがとう。いやー、かわいいっすね、海外。はい、というわけで、いや、ちょっともうちょっとね、試合したかったんですけど、まあ、海外の人たちがね、これから試合ということなんでね、まあ、今日はね、これぐらいにしていきたいと思います。はい、というわけでね、まあ、今日ちょっと結構負けちゃったっすね、結構負けちゃったんですけど、まあ、楽しかったんで、はい、許してください。またこういった動画もね、上げれたらなと思います。よければチャンネル登録とね、高評価、あとはまあ、コメント等でね、なんかどうだったとかあればね、ぜひお願いいたします。では、大塚ちゃんでした。またね。